このチャンネルは惑星科学の専門家によって運営されています。皆さんこんにちは。学校で教えてくれない今時の惑星科学の話をします。本日紹介するのは2019年12月17日に米国科学アカデミー起用に掲載されたスノーボールアースに関する論文です。スノーボールアースとは、北極南極から赤道まで地球全体が氷に覆われた状態のことです。普通の氷河期と比べると氷で覆われた範囲がものすごく広いことがわかります。スノーボールアースがどのようにして起こったのか、まだよくわかっていませんが、長い地球の歴史の中で何回も起こったことがわかっています。今回の論文では、7億1700万年前から6億8000万年前に起きたスターチアン氷期と、6億4000万年前から6億3500万年前に起きたマリヌアン氷期に注目します。スノーボールアースが起こると生命にはとんでもない影響があります。この時代の生命はまだ陸上には存在せず海の中に住んでいました。生き物は海の中でも呼吸をしなければいけないので酸素を吸って二酸化炭素を吐き出します。普通なら海と大気の境界面で酸素と二酸化炭素が交換され濃度が一定に保たれます。しかしスノーボールアースになってしまうと氷によって海と大気が遮断されるため海の中でどんどん酸素が減っていき生物はいずれ窒息して絶滅してしまいます。実際にスノーボールアースの時には多くの生物が絶滅したことが分かっています。しかし一部の生物は生き延びることができました。そうでなければ私たち人間も存在しません。一体どのようにして生物はスノーボールアースを生き延びたのでしょうか。メルボルン大学、マックギル大学、南京大学らの研究者で構成されたチームは現在の地球上で古い地層が残っている3つの地点でサンプルを採取して分析しました。ナミビア、南オーストラリア、カリフォルニアです。およそ7億年前の地球ではロディニア超大陸が形成されており調査した3つの地点はこの時代においてはちょうど大陸と海の境界付近にありました。研究者たちは採取したサンプルを化学分析しました。研究者たちが着目したのは土壌中の鉄の濃度です。鉄が多いほど酸化鉄は多く堆積したことを示しています。酸化鉄とは赤サビのことです。つまり酸化鉄が多いほど酸素が多い環境だったことを示しています。研究者たちは当時の大陸からの距離に応じてサンプルを分類し鉄の濃度を調べました。その結果大陸の近くほど鉄が多く大陸から離れるほど鉄が少ないことが分かりました。このことは大陸の近くほど酸素が多く大陸から離れるほど酸素が少なかったことを明確に示しています。研究者たちは鉄以外にも酸素の濃度を示す指標であるマンガン濃度、セリウム濃度、さらに鉄の同位体比を調べました。これらの指標のすべてが大陸の近くほど酸素が多い環境だったことを示していました。これらの結果から研究者たちは氷河によって海洋に酸素がもたらされたと考えています。氷河には大気中から酸素が溶け込みます。酸素を含んだ氷河が海と接すると氷河の下で氷が溶けます。溶けた氷から酸素が海水中にもたらされました。このようにして氷河からもたらされた酸素によって生物はスノーボールアースを生き延びたと研究者たちは考えています。このプロセスがなければ私たちの先祖は絶滅していたかもしれません。このようにして今回の研究ではスノーボールアースをどのように生物が生き延びたのか一つのアイディアが示されました。しかしスノーボールアースに関してはまだ謎が多くあります。そもそもスノーボールアースはなぜ発生したのか、スノーボールアースは現在の地球でも発生するのか、氷に覆われた惑星でも生命が生き延びれるということは太陽系内で氷に覆われた他の天体でも生命が存在する可能性があるのか、これらについてはまたの機会にご紹介することにします。それではご視聴ありがとうございました。面白かったよという方はぜひチャンネル登録をお願いします。皆さんのご支援が次回の動画を作成する時の大きな励みとなっております。それではまた。